どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。皆さん2021年1月1日明けましておめでとうございます。ワン、ツー、スリー、フォー。投資の初めの試しとて終わりなき世のめでたさを松たけ立てて角ごとに祝う今日こそ楽しけれ。じゃがじゃあ明けましておめでとうございます。はい、2021年もガズレレ YouTube チャンネル引き続きどうもよろしくお願いします。今日はですね、まあ、年始のご挨拶ということで、まあ、今年はどんな年にしていこうかなというようなことなんですけども、変わらずですね、来る日も来る日もみんなが面白いな、やってみたいなと思うようなこのねウクレレ簡単レッスン動画を軸にですね、まあいろいろやっていきたいと思いますので、またねガズレレ YouTube チャンネルチェックしておいてくださいね。そしてですね、見ました、昨年の紅白歌合戦、皆さんご覧になりましたか？私んちはテレビがないんで見てないんですけれども、ですね、今日はですね、僕ブログを書いてるんですよ。ブログの記事の中で今日の特集、いいですよ。昨日やった、NHK 紅白歌合戦で、演奏された曲の、その中でもね、ガズレレが取り上げてたレッスン動画を、のリスト一覧にしてますんで、昨日紅白歌合戦良かったわと思われる方、ちょっと、ここにリンク貼っておきます。ここ行って、ちょっとやってみてください。お正月でお時間ある時にね、お気に入りの一曲どうですかね。で、昨日のやった中で、ガズ調べですけど、ガズレレ YouTube チャンネルでレッスン動画上げてる曲、どんどん今行ってみます。風鈴のパプリカ、鈴木マーチンさんの夢で会えたら、あと二重の Make You Happy、あとエイトさんの香水、ジュジュのさ、優しさで溢れるように、グリーンの星影のエール、リサアニメ、鬼滅の刃特集だったみたいですよ、これ。オフィシャルヒゲダンディズムの I Love、これガズレレルチャートにもランクインしてる。夜遊びの夜にかける、こっちもそうですね。あとはユズの雨のち晴れるや、あいみょんの裸の心、あとヨシキさん、まあ、X ジャパンの曲、エンドレスレインということね、あとスーパーフライの愛を込めて花束を、そして来た石川さゆりさんの天城越え、もうガズさん演歌ウクレレもう大好きなんでね、あとは星野源さんうちで踊ろう、これも話題になりました。松田聖子さん瑠璃色の地球、松任谷由実守ってあげたい、あと福山雅治さんの家族になろうよ、ミーシャーさんの愛の形、このあたりがですねガズレレ YouTube で取り上げていましたんで、リストにしておきます。YouTube にリンクかかっているように連動させておきますんで、ちょっとリストガズのブログ見てください。概要欄のところにも貼っておきますんでね、お願いします。まあそんなことで今日はね、こうサクッとその朝の年始のご挨拶と、今日は最初にやった投資の始めと、これ1月1日って曲で、これをコード超簡単でね、コード表記しといたんで、ぜひ今日弾いてみるのもいいんじゃないかなと思います。はい、引き続き2021年も楽しく音楽やって、いきましょう。そしてね、今やっぱりいろんな問題、コロちゃんの問題とかありますけど、やっぱりね、やっぱ自分ができることとしては自分自身の免疫力をやっぱりアップする、これがいいと思うんですよ。まあ、健康第一っていうのもありますからね。そのためにはですね、やっぱりね、手洗いうがいと、あと運動と睡眠とガズレレです。楽しく音楽をやるってだけで、声を出すとか指を動かすとかリズムに乗るとか、もう絶対免疫力上がりますからね。私が言うんで間違いないです。私はね、もうまあ皆さんご存知の方はいるかもしれないですけど、もう13年前くらいになるのかな、急性骨髄性白血病という病気になっちゃって、骨髄移植をさせていただいてるんですけど、もうこの音楽の力でね、ここまで元気になっちゃったわけですから、やっぱ楽しいことを全開でやるっていうのは免疫力上げると思いますよ。はい、はい、楽しく音楽やってまいりましょう。はい、引き続きこのガズレレ YouTube チャンネル今年もよろしくお願いします。そんなことでバイバーイ。